同じ白コスチュームですね。同じ白コスチューム。またね、2AW の選手の方々はね、本当スキル高いんだな。はい、本当にいい選手がすごく多くて、うん、すごく力を貸してもらっております。そう、伊坂は本当に九州も九州九州全部九州できるぐらい全部ものにしてもらいたいです。さあ、ロックアップから、ロックアップからベーシックですけども、この基本的なスタイル、これこそ 2AW がですね、すっごい得意とするところだと思います。足を取って、で、そして探り合い、まだまだ序盤探り合いです。さあ、カニワサビからフェイスロック取る。フェイスロックね、これね、頬の下のところで本当決まっちゃうと痛いね。なかなかこの、 あの頬骨の下を決められると、あの全身の力も入りづらくなるんですよね。もう首も全部持ってかれるし、皆さん見てる皆さんがですね、頬の下をですね、自分の人差し指でグッとこう押していただければ、どの程度痛いかっていうのが分かります。それをですね、もう親指の、まあ、あの第2関節を使ってね、攻め立てるんですけども、これきついですね。回ってから刺さるドロップキック。いい顔になってきてるな。あ、ロープ足かけられてるね。スリッパ。うう、指入れて。今のよ、なんかスリッパに入って、ちょっと膝かっくんの要領で足をグッと押して、まあね、あの膝を落としてっていうところだけども、はい、まあその方がよりね、はい、ただ今ここからですね、首をの字結構徹底的に攻めるスタイル、攻めるね、自分好きですね、こういうあのプロレス、こういうの、あのね、本当にこのこういう形のプロレスってクラシックに見えるかもしれないけど、はい、一番基本的なことですごい難しい、実は難しい。そうですね、派手な技ほど意外とごまかすことができたりするんですけど、こういう地味な技はやっぱりごまかせないし、相手に抜けられるし、本当、はい、これね、やっぱね、得意とするんだよな。おお、すごい、あたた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 今のあたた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 たって感じですよね。うぃー、後ろ回し蹴りもらっちゃった。キックアウト、キックアウト、ほら、キックアウト、キックアウト、オッケー、思わず北斗の剣かと思いました、攻め方が。おい、ノックアウト、痛い
逆 T 逆 T になってます。フットスタンプ、腕破壊、内臓破壊、うわー、呼ばれてる、キカタ、レオ、オッケー、オッケー、オッケー、もう面白い、もうこれはね、すごいですね。うん。試合時間5分経過、5分経過。フットスタンプのカテゴリーがすごい。あのフットスタンプって来る瞬間は見えてるんで、ぐっとお腹を力入れることはできるんですけど、そのまま乗っかられたままだと、本当にしんどいんですよね。うん、この技に関してこのカテゴリーの使い、まあまあ、要するに使い方があるかっていう、はい、うん、これちょっと勉強になったな。そうですね、うん、ちょっと自分はあんまりフットスタンプをやらないので、うん、受ける方の勉強を今しました。あ力を抜かない、あもう常に入れとけっていう話ね、はい、もう常に入れるとくっていうことは無酸素運動っていうこと。おお、いい音しました。うう、やっぱり北斗の拳だ。何今の、今のはね、あの宣材写真であのポーズを 何度か拝見したことあるんですよ。あ、そういう意味だったんだなっていうのが今分かりました。ジャッキーチェンかと思いました。水拳、お、これは腕サソリ固めですね。アームスコーピオン、アームスコーピオンっていうんですかね、なんていうんですかね、正式な名称って分かんないな、これこれめちゃくちゃ痛いです。本当に痛いです。これ結構地味に見えるんですけど、1から10のうちどれぐらい痛いの？いや、これやられたことないな。自分は後輩、下の子たち、うん、誰だっけ、みことだっけな、みよだっけな、誰かやってもらってたんですけど、うん、めっちゃ痛がってました。本当に笑えないぐらい痛いって言ってました。あー、今決まってますね。真っ赤な、真っ赤になっちゃってる、真っ赤になっちゃってる。なので自分は受けたくないなと思ってその場を去りました。あ、でもこれシングルマッチの時は抜けようがないよね。はい、アームバー、好きだなこういう試合。キックアウト、キックアウト、うわあ足底の魔術師だね、足底の魔術師、もう本当にすごい。フットスタンプといい、足裏だ、足底、もう本当すごい。足底をこんな使う人がいると思わなかった。なんか怖い、あー怖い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 、やばい、あやっぱ足底だよ、足底の魔術師もこれやばい。レオが人形状態です。もう足底ダメ、本当に、本当暴れん坊、これ本当にわがまますぎる、わがままな足裏、あやばい、やめて、わがままな足裏、あれ本当に本当に今までね、わがままな膝小僧は聞いたことあるけどね、わがままな足裏はいないからね、本当にやばいなこれ。いや
本当プロレスって何でもありですね。うん、今ビクトリー投げかなんかに入るのかと思ったサンボの技かなと思ったんです。違うんだな。水面の619だったね。はい、試合時間10分経過、10分経過、残り5分。水面、よし。OK。OK、OK、OK。はい。ジャッキーちゃん。そこ。見てます。おお。OK、OK。はい。いやだ、ずっと見てられるかも。はい、もうずっと見てたいです。勝負つかないでほしいな、これな。ある意味、あ、オッケー、あ、根っこ生えてるな。マジシャン、見入りましたね、今の試合。うん、このマジシャン、足裏のマジシャン。うー、いやー、好きだなこの試合。伊坂亮にとって 2AW は学びの宝庫でもありますが、ある意味鬼門かもしれません。ジャッキーチェーン、神奈川でございました。最後までやられましたね。最後までやられました。痛いよあれ。お骨だよ、お骨、お骨、お骨。さあ、朝日俊選手の勝ちとなりました。うー、ニールキックもやるね。おい、